はいどうも、いつきんです。本日は待ちに待ったユピネの月影キャラ、こちら発表されたので性能を見ていきたいと思います。名前が深淵のユピネということで闇属性のナイトですね。砲兵級ということで同じステータスのキャラクターは今のところいませんが、ステータスを見ると防御力が700ということで、刻印なしの場合クラウの次に防御力が高いナイトとなります。クラウはねダブルで両方とも一番防御力が高いナイトなんですけど、それに次ぐ防御力となっております。はい、じゃあスキルをね早速見ていきたいと思います。まずはパッシブスキルのスキル2から、精鋭ボスモンスター以外の敵のアクションゲージアップ効果を最大 50% ダウン。攻撃を受けた時投資を20獲得し 30% の確率で反撃。ターン開始時投資が最大の場合は自身の弱体効果を全て解除となっています。ポリティスと同じアクションゲージ半減効果となります。でこちらの重複に関しては公式動画の説明にポリティスとセットで使うとゲージ効果が 100% ダウンということで、相手のアクションゲージアップのスキルが無効になるというふうに書かれています。あと被弾時に投資がたまるので最近の全体攻撃をいっぱい打ってくるっていうような環境を相手に出すとデバフ解除を結構活かせるのかなと思います。で反撃も内蔵されてるんですけど、これに関してはね正直、補助というかおまけというか火力がですねちょっと後で説明するんですけどあんまり高くなさそうで、この投資がたまるっていうのもあるので、反撃でその辺をこうカバーしているのかなっていう感じです。はい、そしてスキル3ですね。これがメインスキルになりますが、自身にトラウマを3ターン付与した後敵全体を攻撃し強化効果を全て解除しアクションゲージを 50% ダウン。効果抵抗を無視するとなっています。でこのトラウマの効果見てください。防御力が 70% ダウンするが攻撃力スピードが 100% アップ。防御力が2000以上だった場合ステータスアップ効果が2倍になるということで 200% アップという風な、バフになります。ついに来ましたね、デバフ系バフ。自身に不利な状態をつけつつ特大のバフをつけるというような、これいつかね来るかなって思ってたんですけどついに来ました。で、素の状態だと 100% アップっていうことで、2倍ですね。ステータスが2倍になります。攻撃力とスピードが2倍。さらにスキル3を使用するタイミング。なので使った後とかではなくて、使うタイミングで防御力が2000を超えていると、さらに 100% アップということで、スピードが例えば200あったとしたら、デフォルトの状態で、これが2倍になるので400。で、2000超えてれば、さらに上がるので600になるはずです。さらに注目したいのが強化効果全解除にアクションゲージ 50% ダウン。これ最後の一文の効果抵抗を無視するっていうのがこの強化効果解除にもかかっている場合、問答無用で相手のバフを全部剥がした上にアクションゲージをダウンさせるっていうことで、この効果はめちゃくちゃ強いですね。ダウンだけでもめっちゃ強いんですけど、バフを全部剥がせるっていうのであれば、それだけのために編成するっていう用途も結構あるんじゃないかなと思います。はい、そして最後スキル1ですね。攻撃力ダウン付きの基本全体攻撃となります。ただスキル3使用後にトラウマ状態の場合は単体攻撃に変化して防御力を 70% 貫通するっていう風に変わります。さらに根力を使うことでダメージアップもするのでメイン火力はスキル1になるんじゃないかなと思います。はい、スキル見てきましたが全体的なんですけど、パッシブ効果とかスキル3の副次効果、さっき言ったバフ剥がしとゲージダウン、これはめちゃくちゃ強いんですが、肝心のスキル3の全体攻撃、これのダメージがですね公式動画だとめちゃくちゃ低いです。トラウマをつけることでステータスが上がっていいダメージ出るのかなと思いきやですね、副次効果であるゲージダウンとかバフ剥がしの方がメインなんじゃないっていう思えるほど低いですね。この公式動画が防御力2000オーバーしてて 200% アップになっているかはちょっとわからないんですけど、それなってなかったらまだ希望はあるんですけど、なってるとしたらちょっと低いかなという感じですね。仮に相手にタンクがいなければ闇テネとかだったらもしかしたら一発で倒せるかもしれないんですけど、ちょっと怪しいです。ただこのスキル3が微妙な代わりにスキル1がかなりのダメージが出ていました。
スキル1特有の根力のダメージアップに加えて防御力 70% 貫通なので、バフがあったら普通に闇レタのスキル3ぐらいの火力が出ます。スキル2は言わずもがな超優秀な効果ですね。ただやっぱり惜しいのがですね、このスキル1に防御スケールがついてるんですけど、あくまで全体攻撃の時の効果であって、トラウマ状態の時は防御スケールがなくなります。プラススキル3にも防御力スケールがついてないので、ちょっとなんかちぐはぐ感があるんじゃないかなっていう、こう防御力をステータス上げる必要があるんですけど、防御力スケールはついてない。で、スキルの、効果的に攻撃力も必要となってくるので、攻撃力も上げないといけない。で、クリティカル率も上げないといけない。で、クリティカルダメージも上げないといけないっていう感じで、ちょっと必要ステータスがめちゃくちゃ多いんで、かなり扱いづらいキャラではあるかなと、ちょっと組むのが難しいキャラかなって思います。現段階の公式の動画だけの情報だと、火力としてはめちゃくちゃ弱くなるので、どっちかというとサポート気味、サブ火力みたいな感じの立ち位置になるのかなと思うんですけど、このトラウマで防御力 70% 減ってしまうと、結構簡単に今だったら処理されちゃうので、防御力ダウンがね、常にかかっているようなものなので、攻撃耐えるのは難しいかなっていうのを考えると、ちょっとこれは本当に使ってみないとわからないキャラがまた来たなっていう感じがします。で、これはですね、引きたい人めっちゃいると思うんですけど、現実的な話をすると、多分引かない方が絶対いいです。もったいないと思うんで、この性能だったら他のキャラでも全然いいですし、特別この深淵のユピネを使うかと言われるとどうかなっていう気がしますね。週とかだったらめちゃくちゃ使い勝手良くてどこでも出せるんで、週じゃないといけないっていう場面結構あるんですけど、ユピネは今のところ全体攻撃にしても他のキャラでいいしっていう気がするんで、あんまり強いて言えばアクションゲージ半減効果が唯一無二というか、ポリティスもいますけど、セットで使うこともできるんで、それが価値あるんですけど、その他がちょっと弱いかなと思うので、もしこう引くか引かないか迷ってる人は引かない方がいいと今の段階では言っておきます。で、僕は一応動画とかみんなに見せるために引く予定ではあるので、引いてね、使ってみて動画また出すと思うので、それ見てからでも全然遅くないと思います。はい、というわけで、闇のユピネ、深淵のユピネ紹介してきましたが、いかがだったでしょうか。これはね、本当に多分弱いって感じる人多いと思うんで、ぜひコメントでも、いろいろ意見書いてくれたら、それをね、見て確認をしてみますので、ぜひよろしくお願いします。というわけで今回の動画以上となります。ご視聴ありがとうございました。